いや、モンスターハンターワイルズの情報は凄まじかったね。神様祭は実プレイを見たのでしたね。シームレスな狩猟生活、リアルな世界観、そして進化したアクション、新時代のモンスターハンターを感じさせました。今後の情報が楽しみですね。そうだ、素晴らしすぎるんだ。え、ワイルズの実プレイは私の想像を遥かに超えていた。シームレスマップとか武器種の使い当たりまではかろうじて想像できていたけれども、クエストまで丸ごとシームレス感は驚かされたし、何より集中モード、モンスターハンターの雰囲気を壊すことなくアクションの幅を広げる手段としてあのような手があったとは。モンスターハンターのパロディを作るとはいえ、私のゲーム何かしらのオリジナリティを加え、モンスターハンターとは違うものを作ろうと思ったけれど、生半可な想像力ではダメだと思い知った。公式側の想像力が圧倒的すぎる。予算、人数、経験、技術、全てにおいて雲泥の差なのはご理解しておりますよね。対抗心を燃やす土壌にすら立っていませんよ。もちろんそれは承知だ。だけれど対抗心を燃やすことそのものは悪いことではない。その感情が創作活動に生かされるのであればむしろ良いことだ。なるほど。それでは、続きを話していきましょう。前回は主人公となるキャラクターを棒人間と設定、それをアニメーションツールソフト、スプライトスタジオでアニメーションを作り、そのアニメーションデータをゲーム制作ソフト側で読み込ませようとしたら、読み込めなかった。というわけだよ。そして喧嘩を売りに行くと称してツールソフトの公式さんにお問い合わせを試みたのですよね。素晴らしき前回のあらすじだ。で、その後どうなったのです？まず小さなミスの修正を告げられたので、それを修正したよ。そして再チャレンジしたらダメだったんだ。え、だから言われた通りにしてもできません。どういうことだ、ナマステって礼節を持って伝えたら放送が途絶えた。これはもしや本当に失礼なことを言ってしまったパターンでしょうか？そんなことはないと思いたいけれど、少なくともしばらく連絡が来なくてのんきに絵を描いてた時は正直弱ったと思った。だけれどざっと2週間強経過したある日、とうとう連絡が来てね。いわくバグというか、公式側も想定外の問題が起きているらしい。想定外ってそんな起きるものですか？私が聞きたいよ。とまあアクションゲームスクールとスプライトスタジオ、2つのソフトの間で起きている問題だから応答に時間がかかったとのことだった。こういう時の場合、ソフトの会社同士で連絡を取り合わなければなりませんからね。確かに時間がかかるのは当然ですか？意図的ではないとはいえ、そんな問題を引き起こしたという罪悪感を感じたよ。でそこからしばらくの間言葉の殴り合いをして、とうとう圧縮に棒人間を読み込ませることができた。ここまで約1ヶ月、おめでとうございます。時の流れは残酷だ。さあここからはスピード上げるぞ。このモーションに当たり判定やらいろいろ仕込まないとね。落ちた。もしかしてそのアニメーションデータものすごく重かったりしますか？さすがに 4096×2048p はデカすぎたかな。デカすぎますよ。イラスト制作時は 3840×2160p だったのだけれど、プレイステーション5のゲームでも作るつもりですか？というわけでスプライトスタジオに戻ってきたよ。画像サイズを4分の1くらいにしてアニメーションに適用。これで縮小完了だ。はいかない。縮小されてもアニメーションの動かした情報は全く変化しないため、一部アニメーションは不自然な動きをしていることがある。ほら見てよこれ、腕がもげてる。棒人間な分ホラー感は控えめで助かりましたね。またゲーム的誇張表現として、攻撃の際は剣が伸びるという表現をしていたのだけれど、情報が変わらないまま縮小された結果、これは伸びすぎだよね。誇張表現を通り越してもそういう能力と言った方が良いですね。あってもオリジナリティ加えるならそれもありかな。特定の技で剣が伸びるみたいな。まあそれは後で考えるとして、問題のあるアニメーションを修正した。一部は全面的に作り直すことになり苦労したけれど、当初はイラストごと全て作り直しの可能性さえ頭に浮かんでいたんだ。全部作り直す必要はないと分かっただけ良かったよ。というわけでとうとう、データを縮小して厚くに読み込ませたよ。これでとうとう本格的なゲーム制作ができるはずだ。と言っても焦りはしない。焦りも食べない。まずは少しだけモーションを抜粋して元のドット戦士くんと差し替える。本当にこれで動くのか念のため試そう。どうなりますかね。時折姿が消えるのは、アニメーションが設定されていないんだ。ここでは移動とダメージリアクションが設定されていない。では、時折カクつくのは、まさか、まだ重いというのか。4分の1にしているのですから、さすがに、なかなか黒い四角になっていますね。やっぱり重いのか、おかしい。公式サイトにはこの現象は画像のサイズが合っていない時に発生すると、また原因不明ですか？とすればまた問い合わせを。いや、こんな時に備えさらに圧縮したアニメーションデータを用意しておいた。用意周到ですね。素晴らしい限りです。ただ万が一の実験用だから、先のような縮小に合わせた修正はしていないけれどね。さ、これを使い今度こそゲーム制作だ。ダメだったよ。ダメでしたか。だけれどこれは良い情報になった。少なくとも黒塗りになるのはサイズが原因ではない。つまりサイズはこのままで良いということ。単純だけどまた修正作業は困るからね。で、気合で原因を探ったらエフェクトがかかっているのが原因だった。以前のドットエ君の映像だけれど、ここ赤塗りとモザイクのエフェクトがかかっている。この処理を棒人間にも適用させていた結果、バグのような挙動を起こしていたらしい。エフェクトは赤くに使えないってことか。ま、エフェクトが原因と分かったのならそれを消せばよい。というわけで消したら黒塗りが解消された。ついでに重くなる問題も、いろいろなモーションにアニメーションを登録したら改善されたよ。点滅するかのように毎回アニメーションを読み込ませていたのが良くなかったのかな。挙動の方はこれだ、いろいろ設定してないから。だけどもう問題は解決した。ここから設定、ゲームを作っていくよ。
モーションを追加するのは、すべて手作業である。まずはモーションの枠を追加し、リストからモーションに適用させるアニメーションを選択。アニメーションが表示されたら大抵位置がずれているので修正する。横線が足元になるように調整しよう。位置情報はフレームごとにあるので一度修正を終えたら修正の画像を他のフレームにも入力する。そして壁判定と当たり判定を設定。壁判定は物理的な影響を与える判定、すなわちぶつかったりする際に使われるもので、当たり判定は攻撃判定を受ける場所。ゲーム的には当たり判定がとても大事な箇所だね。続いて必要であれば攻撃判定をつける。当たり判定以上に重要な箇所だ。やり方次第では空間判定も作れるよ。クソゲーには欠かせないよね。そういえばこれクソゲー制作でしたね。最後に左右反転用のモーションを作る。ありがたいことにこれはつく側で制作可能だった。これで1個モーションが作成完了となる。これをあと30個くらい作るよ。頑張ってくださいね。作れているのは良いけど、このペースで良いのだろうか。ワイルズ発売前に最低でも敵一体を倒す感じで形にしたいんだよね。そのためにはちょっと動画を休んででも時間が欲しい。っていうのは、動画投稿者として許されんし。納期がないことに助けられましたね。焦らず、地道に制作していきましょう。というわけで、ある程度は形にすることができたよ。お、動いています。神様さんの棒人間が動いております。それってもしかしてそのネタ、歩いたり、ダッシュやジャンプは既存の通りだよ。ただ、少し挙動を変えていて、ダッシュにしろジャンプにしろ少し踏み込むような動作を入れている。難易度とかゲームの方向性とかを考えた時に、プレイヤーの機動力はあまり高くない、やや重さを感じるアクションにしたいと思ってて。モンスターハンターも一般的なアクションゲームと比べると機動力は低かったですね。リスペクト精神ですか？まあ、それもあるけれど、一番は難易度。プレイヤーの機動力が高いと攻撃を簡単に避けられるからね。特にダッシュは気軽にできると一気にぬるくなる気がする。あとは高いプレイヤーの機動力に合わせて難易度を調整すると、敵も機動力が高くなるわけで、画面酔いするレベルで目まぐるしくなる恐れを感じた。もちろん後から調整は効くからまた考えよう。そして、攻撃モーションに手を加えた。ドットエ君は単発攻撃しかできなかったけれど、同じボタンを入力することで連続攻撃ができるように。最後は大ジャンプして縦切りですか？モーションのスピードは立ちと片手剣の中間を意識してるよ。また、後引きを回避やダッシュでキャンセルする機能も入れた。これですでにそれっぽい動きはできるよ。この突進のような動きが回避ですか？頭付近に剣を構えて頭部を守っているという設定で、回避の無敵時間が切れても剣を構えている間はダメージを 30% 軽減させる効果があるんだ。回避の無敵時間で攻撃を避けられなかった際の保険になればよいなって。まあまだ敵作ってないけど。随分と良心的ですね。これ、クソゲーの予定なのですよね。安心性ダメージ軽減しても即死する技とか作る予定だから。自慢げに言うことではありませんよ。そして何よりこのゲームの醍醐味、ナマステができるようになったよ。タイトルの箇所はナマステバスター3でしたね。ナマステを生かしたゲームシステムにすると、現状はナマステシステムを作っていないから、これは本当にただナマステしてるだけなんだけどね。続いてため攻撃を作ってみた。仮のエフェクトだけどしっかりため3まであるよ。これはご丁寧に。ダメージだと素早いパンチは緩くパンをする。剣使わないんですね。発生やと隙ともにとても素早くて、2発殴って回避的な攻撃ができるタイミングの際にコパン一発差し込むみたいな、ちょっと手慣れた人が使う技のイメージをしているよ。ただ素早すぎてコパン連打だけで結構ダメージが稼げるのはなんとかしようと思ってる。剣使わない方が強いのはさすがに問題ありですね。ためには前進して切り上げ、攻撃判定が微妙なのがちょっと気になる。そしてためさんが強烈な叩きつけ攻撃。単純明快ですね。っていうかこのためシステム、完全にモンスターハンターのハンマーではありませんか。よくぞ気がついたね。クソゲーポイントは敵キャラに結集させ、プレイヤー側はできる限りシンプルにしようとした結果、参考にすべきはハンマーと感じた。その根拠は何でしょう。ハンマーのモーションは素晴らしい。縦振り、持ちつき、ため操作がシンプルでかつ技の用途が明確化されている。それくらいなら他の武器種でもありそうですが、神様さんはハンマーに対して特にそれを感じたのですね。というわけで、今回の進展だよ。自分のキャラクターを動かせるようになった。わずかではあるものの神様さんの世界観がゲーム画面として映っています。これは大きな進歩となったでしょう。次はとうとう敵キャラクターの制作ですか？いやまだだよ。プレイヤーがまだ未完成だ。エフェクト、効果音。まだやらなければならないことが多くある。モーションに関しても、キャンプ時になぜかカクついたり、ダッシュ時に表示がバグったり修正すべき問題があるし、ゲームシステムと絡む関係上追加できていないモーションが何個もあるからね。敵キャラまで行くにはまだまだ時間がかかりそうだ。ただ、やるべきことは分かっている。完全に手詰まりだった以前に比べればはるかにマシだ。今後もゲーム制作を頑張っていこう。それでは、次は何を制作いたしますか？それはもちろん、ナマステシステムだ。終わりだ。ここまで見てくれてありがとう。この動画以外にも様々な動画を出しているから見てくれると嬉しいよ。チャンネル登録をするとより見やすくなるよ。また、XQTwitter もしているので、こちらも見てくださると喜ぶよ。それでは、次回の動画もお楽しみに。